美しい黒髪のロングヘアーと大きな瞳で、70年代に登場した生粋のアイドル、栗田裕美さん。吉永小百合二世とまで呼ばれたほどでしたが、今では全く見かけなくなってしまいました。一体、今はどうされているのか、気になったので調べてみることに。本名は栗田裕美さん。1957年9月2日生まれの現在64歳。東京都豊島区東池袋のご出身で、東京成徳高等学校を卒業されています。芸能界に入ったきっかけは、1970年13歳の時にスカウトされて、モデルになったことがきっかけで、この世界に足を踏み入れたそうです。そして、わずか10年後の1980年の23歳で、この世界からぷっつりと姿を消しています。それから、すでに42年の時間が経っていますが、未だに熱烈なファンが多い栗田さん。中学生の時に NHK のテレビドラマ、さすらいでドラマデビューすると、1972年に返還直後の沖縄で撮られた映画、夏の妹の主役に抜擢されています。監督は若き日の大島渚さんだったのも、今考えればすごいことですよね。その後、雑誌グラビアでも知名度を上げて、そして翌年の映画放課後での、雨の中でのセーラー服を濡らすラストシーンで、湯の男のハートをわしづかみにして大ブレイク。主題歌には、探し物は何ですかの、井上陽水の大ヒット曲、夢の中へと、挿入歌で、いつの間にか少女は、が使われて、その人気に拍車がかかりました。その後、映画、ときめき、ドラマ、伊豆の踊り子や、そうそうたるキャストの名作ドラマ、さよなら、こんにちは、や、倉本聡さん脚本の、名作ドラマ、六波のかもめにも出演して、女優としての才能を磨いていきます。しかし、ただの美人女優でなかった証が、最後の映画となった1979年の映画、地獄でした。かなりの問題作で、エキセントリックな役を演じて、可愛いだけではない女優魂を見せつけて、ファンを驚かせたこともあった栗田さん。最も驚いたのは18歳でのヌード。1974年の週刊プレイボーイ特別編集の写真誌、プレイガールの表紙を飾って、撮影したのはもちろん、天下の篠山紀信氏。当時ですから、これを見た熱狂的ファンは、飲んでいたコーヒーを思わず吹いてしまったとか、とんでもないサプライズだったわけです。しかも、俳優にグラドルだけではなく、なんと歌手までこなしていた栗田さん。実は放課後でのブレイク前に、太陽の口づけで歌手デビューすると、たちまち、オリコン45位のヒットを記録。少し後の薬師丸ひろ子さんばりの、まさにマルチタレントとして大活躍した栗田さん。次第に女優業に専念することに。なので、栗田さんの芸能生活の10年間は、例えれば、ウサインボルト並みの、速さと破壊力だったと言えないでしょうか。ですが、これだけの活躍をしたにもかかわらず、栗田さんは、突如、芸能界から姿を消してしまいます。一体なぜなのか、その真相は、結婚するための引退だったと言います。まだ、23歳の時に下した彼女の決断に、生粋の栗田裕美ファンのほとんどは、その知らせに呼吸するのを忘れたそうです。ちなみに、当時、巷では栗田さんの結婚相手は、井上陽水さんだと騒がれたこともありましたが、実際は家族ぐるみでの付き合いがあっただけで、単なる噂レベルのものでした。では、本当のお相手は誰なのか。さらに調べてみると、とんでもない方だったことが判明したのです。二人が出会ったのは、栗田さんが高校2年生の時、親友の浅田美代子さんに誘われ、とあるバーベキューパーティーへ参加した栗田さん。そこにいた30人余りの中から紹介されたのが、夫となる男性だったそうです。
お互い意識はしたそうですが、その時は全く話すことはなかったそうです。実はこの時栗田さんを意識しすぎて、どう話しかけるか考えているうちに栗田さんが先に帰ってしまったそうです。しかし縁があったとしか思えないことが起こります。2週間後に栗田さんが友達から誘われ、湘南の海に泳ぎに行った時に、そこにその彼がたまたま来ていたそうです。グループ交際に発展する一連の流れから、一緒にテニスをしたことがきっかけでデートをするようになった2人、自然と結婚を考えるようになって、めでたく1981年にハワイで結婚されています。しかし芸能人と一般人が、しかも浅田美代子さんもそうですが、当時トップアイドルの2人とデートできるなんて羨ましいし不思議でなりませんでしたが、とある筋からの情報によると、栗田さんのお相手は石油会社の社員でしたが、実は東京三田の工業用の潤滑油を販売する会社の、ゆくゆくは社長を約束された長男で御曹司だったというのです。しかも出会った1974年には早稲田大学2年生だったという、頭脳明晰な男性だったそうですから、ある意味庶民のでのその他大勢の男たちは世の中の仕組みを垣間見て血の気が引いたそうです。それにしても栗田さんが二足のわらじを履かなかった理由は何だったのでしょうか。どうやらもともと芸能界にあまり興味がなく、普通の女性として幸せになることを常に望んでいたからだと言います。その証拠に結婚について聞かれた時、仕事と家庭は両立できません、自分自身で結婚するときは引退しよう、そう決めていましたから迷いませんでした、とあっさりと言っています。引退後すぐに花嫁修業を始めた栗田さん、将来を見据えて簿記学校にも通って、トレードマークだった長い黒髪も夫の好みの短い髪にバッサリと切ったそうです。結婚後は赤ちゃんができるまでの2年間、とある広告代理店で OL として勤務していて、なんでここに栗田裕美がいるんだと来客が持ってたカバンを落とすほど驚いたり、仕事での出先で激写されたり、まだまだ注目を集めていたそうです。現在の栗田さんはというと、2015年の情報では当時一人息子は30歳となり、2年前には男の子の初孫ができていたという、おばあちゃんになっていた栗田さん、それ以降の情報はつかめていませんが、普通の女性として平穏で幸せな日々を過ごされているのではないでしょうか。とはいえお住まいは都内の4階建ての豪邸ですから、普通ではないとも言えるのですが、アイドル当時は三浦淳さんから青春の色ぜと言われるほどの超絶アイドルだった栗田裕美さん、アイドル史に残るスターに違いありません。いかがでしたか。あなたはどう思いますか。どこか寂しげな雰囲気を漂わせて、他のアイドルたちと一線を画した栗田裕美さん、叶うなら娘さんがいてほしかった、なぜかそう思ってしまうのは、芸能人生が短くも鮮烈だったからでしょうか。これからもお幸せに。それではまた次回お会いしましょう。